各大元にもはや助っ人という言葉は似合わない。相撲なら年寄り株購入済みといったところ。一方のトレンティーノは一軍からお呼びがかからず新弟子検査にすら不合格。レストラーデの穴は予想以上に大きかった。そこでやってきたのがこの人。おはようございます。14年目、マイク・パリアルーロ。マイク・パグリアルーロ、メジャー通算130発、ワールドシリーズの経験もあるバリバリの大リーガー。ポスト俺には十分の肩書きだ。もう本当にこう野球が好きで好きで、という選手ですから、まあ、むしろある面ではね、息抜きの場を与えてやらなきゃいけないなというぐらいちょっと野球にのめり込んでるというか、まあ必ずやってくれるとは思いますけども。年俸2億は高いか安いか。自分が今までやってきた実績には自信があるんだよ。オールラウンドプレイヤーだと思ってるよ。全力で毎日努力してるし、レベルアップしてる。期待して。日本一に輝いたヤクルトは助っ人にも恵まれたシーズンであった。サヨナラホームランの記録を塗り替え、無類の勝負強さを見せつけたジャック・アーウェルは当然残留。もう一人の外国人ハドラーのバットも勝利に貢献はした。が守りでは何度も足を引っ張り結局退団。そこでやってきたのがこの人。もしもし、Hello. Good one. すみません。Excuse me. ジェラルド・クラーク。去年はロッキーズのレギュラーとして自己最高のアベレージを残した。俊足強肩の外野手として当初の野村構想では7番ライトだが、ここへ来て評価も上がり嬉しい誤算となりつつある。性格的に真面目そうだね。おとなしくて真面目っていうのはこれはヤクルトの選手の条件ですから、それはまあ一つ兼ね備えてるし、なんて言っても顔もいいじゃん。いい顔してる、幸運の女神を呼んできそうな顔をしてますよ。年俸は8400万円。なんと漢字も書ける日本通。He is very good athlete. 結構いいんだよ。運動神経もいいしさ、動物的感も鋭いよ。背も高いし、日本で言ったら3拍子揃ってるっていうの。スイングもとてもコンパクトで力強いし、やれるんじゃない。